皆さんこんにちは。大分の高っちょ親方です。今回はディーンの話題でございます。いよいよですね、ディーンの円盤化された新しいアルバムですね、ポップインシティ4カバーズオンリーがリリースされました。イエイ。はい、待ちに待ってました。まあ、配信曲はですね、2020年の中ではですね、2曲、ございましたけれども、この CD になってですね、そしてアルバムですね、今回は10曲11曲入っておりますけれども、まあ、懐かしいサウンドのですね、アルバムでございますので、今回まあそのアルバムのまあ簡単なご紹介ですね、まあ、各曲やですね、まあ、私なりの、ご紹介させていただきます。どうかお付き合いのほどよろしくお願いいたします。はじめにアルバムポップインシティのですね、ご紹介をいたします。2020年1月20日水曜日に発売です。まあ、私自身は予約をしておりまして、前の日19日にはもうフライングゲットしてました。こちらのですね、アルバムですけれども、まあ、1970年代80年代に日本で流行りましたジャパニーズシティポップというですね、音楽ジャンルのカバーアルバムです。このまあジャパニーズシティポップ、まあ、今回実は私初めて知りました。最近ですね、これリバイバルといいますか、かなり注目されているようですね。じゃあこのジャパニーズシティポップとは何ぞやですね。まあ、簡単に表現しますと、都会的で洗練されたポップスというふうに言われております。まあ、定義はなんか様々あるらしいんですけれども、まあ、一般的な特徴、まあ、音楽スタイルは、まあ、ソウルミュージック、このディスコミュージックを基調としたものから、あとそうですね、ラテン系とかロックとか、まあ、ボサノバまで様々、ですね、結構幅広いんですね。まあ、それまでまあ50年代60年代というとこうフォークですね、グループミュージックが主流だったところに、こう新しくこう洗練された、まあ、これまでの日本の音楽とは異なった音楽が出たということで、まあ、一般的にメディアでもですね、まあ、曖昧というかこうふわっとファジーな感じで、まあ、シティポップという言葉がまあ使われていたというふうに伺っております。まあ、代表的ですと井上陽水さんですね、アンドレ・カンドレとかですね、荒井由実さん、吉田拓郎さん、大滝詠一さんなどですね、が登場しております。今回ですね、その今そうそうたるメンバーですけれども、リンの皆様も何名かのね、の方のカバーをされております。でですね、これはカバー曲が10曲収録されております。10曲ですね、通常版はですね、夢で会えたらが、特別収録されております。まあ、全体的にですね、このリンの皆様、今のこう歌い方とかですね、音楽のメロディーの奏で方っていうのは結構こうシティポップに合ってるなという感じで、まあ、全編通じて、まあ、割と心弾んだり、こう和やかになったり、こう懐かしい雰囲気もあったりということでですね、非常に楽しめる一枚となっております。まあ、余談ですけども、私自身はいわゆる昭和末期生まれでございますので、まあ、見た目は結構老けて見えますけれども、はい、ですからあまりこう昭和の時代の音楽っていうのは、申し訳ないです、存じ上げません。まあ、今回10曲ほど収録されていますけども、まあ、実際聞いたことこれまであったのが3、4曲レベルですけれども、まあ、逆にこういうカバーアルバムを通じて、往年の名曲と出会えるというのはありがたいことでございます。まあ、これからですね、どのようなアルバムを買ったか、そして各曲の紹介にも移りますけれども、まあ、こういかんせんこう元曲を知らないとかあって、ただ至らない点があるとは存じますが、それでもお付き合いいただければ幸いでございます。それではですね、今回購入した、私の、購入したバージョンのアルバムをご紹介いたします。今回私が購入いたしましたのは、楽天ブックスで予約した完全生産版でございます。まずですね、右のクリアファイルが届きました。これ多分楽天ブックスさんオリジナルのデザインだとですね、考えますけれども、まあ、思ったよりかはちょっとちっちゃくてびっくりしました。で、続きまして真ん中がオンラインイベントの応募はがきでございます。まあ、コロナ禍ですね、なかなかこう対面というのは難しいんですけれども、リーのですね、この春のツアーもですね、延期になりました。そんな中でですね、今本当いろんなアーティストなどがですね、このインターネットでのイベントをね、積極的に行っております。まあ、私はハロープロジェクト
ハロプロも好きでございますけれども、まあ、ハロプロも積極的に今オンラインのイベントも行ってますし、そしてディーンのですね、このオンラインイベントも楽しみでございます。そして左側がですね、あのボックスになっておりますけれども、こちらに、そのボックスの中に入ってたのは、なんと T シャツです。ポップインシティのですね、この T シャツ、まあ、このポップミュージックといいますか、失礼しました、シティポップのですね、有名なデザイナー、永井博さんがですね、書き下ろしていただいた、これ結構かっこいいんですよ。まあ、本当はちょっと開封の儀に見せたかったんですけど、ちょっと動画入れると重くなりますので、写真にて失礼いたしますが、本当は鮮やかな白のですね、で爽やかであり、ちょっとこう懐かしさや、でやっぱりこうおしゃれですよね。結構実物見ると発色というか色が濃くて鮮やかですし、でこちら問題がですね、サイズが L サイズなんですよ。まあフリーサイズということなにあるかもしれないんですけれども、まあ私 3L がデフォルトですけれども、ね、入るかどうかちょっと試しに着てみました。じゃーんとなんとか入りました。もうほんとピチピチですけれども、まあ、これ着てですね、いつかツアーで行きたいですね。ということで、まあ、私の見づらい絵面ここまでにしておいてですね、これから1曲ずつ曲の感想や紹介に移ります。1曲目がですね、アンリさんの悲しみが止まらないですね。1983年の11月に発売されたということで、まだ私は生まれてませんし、親も結婚していない状態でございます。まあアンリさんといえば、まあ、私の中ではまずオリビアを聴きながらですね、私の母もカラオケで昔歌ってましたし、最近ハロープロジェクトですとモーニング娘。2-1の北川梨央ちゃんが歌ってカバーしてですね、まあ、YouTube でも人気になっております。またですね、キャッツアイのイメージもありますけれども、そのキャッツアイの次のシングル曲がこの悲しみが止まらないという曲です。まあ、私実はこの曲知ったのが、まあ、割と最近というか社会人になってから、まあ、7、8年ぐらいしかまだ経ってないんですよね。まあ、大分でライブがある時のライブの CM に I can't stop the loneliness という、ね、曲が流れてたのがこう印象的でした。あ、結構いい曲だなと思って、歌詞を調べるとかなりドロドロの曲なんですよね。あなたに彼女をね、会わせたことを後悔してて、ね、彼氏が女友達に取られてしまう、まあ、そんな短縮な曲ですよね。そんなねドロドロな曲をね爽やかに歌い上げるのが池森秀一様でございます。ね、ミュージックビデオも本当プール沿いでね、爽やかでこうニコニコ笑顔で I can't stop ってこう、ね、歌い上げる、これすごいことでございます。まあ、ライナーノーツをこう見る限りですね、まあ、確かにこの曲、まあ、ドロドロな曲ながらも、まあ、原曲も割とアップテンポなんですね。こうシャープなイメージがありますけども、このシャープさを生かしつつもこの2021年バージョンのですね、まあ、ポップで明るい、結構テンポも良くてですね、ビートも聴いててこう結構ノリノリな曲ですよね。まあ、まさにトップにふさわしい、いい曲でございます。今後ろで猫が鳴いております。そんな中で2曲目に参りましょう。2曲目がユーミンのですね、埠頭を渡る風でございます。1978年にリリースされました、まあ、名盤ですね、流線形80からのシングルナンバーということで、この78年に、まあ、ご結婚されまして、荒井由実さんから松任谷由実さんへ、名字が変わったそうです。でですね、まあ、この曲はですね、もう長年のユーミンファンには、まあ、思い出の曲というふうにも言われているそうです。その、まあ、80年代からですね、2000年代前半にかけて、まあ、夏に行われていました逗子でのですね、ライブでですね、この最後に流れる定番曲だったということでございます。まあ、ちょっと私もですね、オリジナルバージョンは、ちょびっとだけ、拝見させていただきましたけれども、まあその衣装とかですね、そういう演出の関係もあったんでしょうけれども、まあ、個人的なイメージはオリジナルバージョン、ユーミンバージョンはこう、まあ、ベースが効いたちょっとラテンっぽいような感じで、ちょっと厚さも感じられる曲でございます。一方ディーンはですね、まあ、どちらかといえばこう、まあ、アップテンポではありますけれども、
まあ、ピアノが聴いててこうクラシック調でですね、まあ、ちょっと割と落ち着いた、まあ、けどアップテンポな曲という感じに仕上がっているなというイメージを、印象も抱きました。これはですね、あの、まあ、ミュージックビデオの影響もあるんでしょうね。あのミュージックビデオはですね、第三橋からこう横浜の夜の街並み、綺麗なですね、夜景を映して、そこでこうドライブして池森さんが歌っている。51歳でも本当爽やかですよ、池森さん。35歳になる私とは大違い。このまあ結構綺麗な画質で、まあ、明るく捉えてまして、まあ、こう夜のですね、でドライブというミュージックビデオをこうイメージすると、私ですね、あの君がいない夏の、カップリング曲ですね。3曲目はですね、太田圭一さんの恋するカレンでございます。1981年6月に、まあ、シングル発売をされておりますけれども、もともとですね、その3ヶ月前にリリースされましたアルバム A Long Vacation に収録されています。 Vacation っていう、あの中学校の時英語の時間発音したら褒められたことがありますけれども、実はこの曲はですね、私の、まあ、思い出の曲でございます。まあ、再会の曲という意味でございますけれども、まあ、私は小さい頃ですね、この父親の車でですね、この曲が流れていたのを思い出します。あの、この大人になって今回のこのダイジェスト映像が流れた瞬間、あの時のうちの親父の車で流れてたあの曲なんやということをですね、恋するカレンって曲なんやな、やっぱ大竹一さんの曲なんだなということで、今回まあ初めてですね、こう曲とですね、タイトルが一致したものでございます。まあ、私の父親もまさに今考えるとシティポップのですね、曲が大好きですね。井上陽水さん、吉田拓郎さんも好きですし、で大竹英二さんのですね、曲もよく車で流れておりました。まあ、特に小学校3年生の時聴いたさらばシベリア鉄道、これがまたいい曲なんですよ。まあ、太田裕美様もですね、歌っていらっしゃいますけども、私の中では、やはりさらばシベリア鉄道は、大竹英一さんのイメージが強いです。ただ太田裕美さんのバージョンも結構最近いいな、女性らしいあのクールなこう切なさも感じる曲でいいなというふうにも思っております。また有名ですね、君は天然色、カラオケでもたまに歌いますし、あの4 times ファン、これね、また不思議な曲、ね、ダンスに夜中誘ってあっという間に子供までできるという面白い曲なんですけれども、これ全部父親の車に流れてまして、ね、これらの曲全部まさにこのアルバム A Long Vacation に収録されているということでございます。まあ、あと小学校5年生の時になりますと、幸せな結末で、もともと大竹英一さんっていう存在を知ったのは、その1997年の幸せな結末ですね。髪をほどいたですけども、友達がよく髪を殺したって、替え歌をしておりました。さあ、そんなですね、大竹英一さんの恋するカレンは、気になる女性への固い思いを絶ったですね、まあ好きな子が、まあ、他の男の人と踊ってて、もう叶わないんだねってね、振られると別れる、もう分かってたというね、この失恋曲でございます。今回ヘディーンの皆様もカバーをされましたけれども、まあ、割とこの、まあ、曲調もそうですし、まあ、歌い方もですね、あの大竹英一さんバージョンにほぼほぼ近いなというイメージがございます。というのも調べるとですね、ライナーノーツではですね、あのナイアガラサウンドという、まあ、あのナイアガラトライアングルって大竹英一さん確か、関係してますよね。まあ、ハッピーエンドとかも出てくるんでしょうけれども、独特なエコーを使っているんですよね。確かに今回もあの池森さんの歌声っていうのはこうエコーがガンガンに効いてて、あの結構流れるようでこう
心地よい、まあ、サウンドとそして歌声になっているなと思います。こうなんかどこかですね、まあ、歌詞の風景でもあるんですよけども、この海辺でですね日曜日の昼下がりにこう聴くと似合うなというふうな曲でございます。でもこう大滝詠一さんバージョンもディーンバージョンもとにかくサビがですね、丘で浜辺のうぬるるるるるってこう畳みかけるような感じですね。この歌い方とですねこのコードの進行っていうのが本当に好きですね。まあ今回のこのポップインシティのアルバムの中でもですねもう結構ヘビロテしてて、まあ、一番人気近いぐらい私の中ではですね、まあ、思い出補正もございますけどもよく聴いている曲でございます。続きまして4曲目がプラスティッククラブ竹内まりやさんですね。まあ恥ずかしながら今回初めて知った曲ですけれども、さらに恥ずかしいことに最初私プラトニックラブと勘違いしておりました。なんかこう哲学的な話になりますけれども、1984年の4月に、シングルで発売された竹内まりやさんの曲でございます。アルバムバラエティに収録されていたものが、シングルカットされたようなものでございます。この曲こそがですね今回の、まあ、アルバムの、まあ、テーマでございます。ジャパニーズシティポップの元祖だと言われております。ディスコでですねこう言い寄ってくる、ね、男に対し、ね、対しては、ね、歌う女王のという感じなんでしょうかね。そんな曲でございます。ですのでこう、まあ原曲はですねこうディスコ風でこうなんていうかトランペットとかそういうところもちょっと華やかで、最後は英語のですね、歌詞でずっと続いてこうダンサブルでもありクールでもあって、これがですね海外の方からもですね人気がある、曲だそうですね。で竹内まりやさんはですねこれこそ、それも先ほどの大滝詠一さんと同様ですね、私の父親の車の中でよく竹内まりやさんも流れておりました。ただこのプラスティックラブが聞いたことあるかなというとちょっとおぼろげなんですよね。基本的には初めて私聞くという認識なんですけれども、もしかしたら聞いてるかもしれませんし、まあ、竹内まりやさんの代表曲のですね一つとも呼ばれておりますのでですね、もしかしたらあるかもしれません。まあ、私の中でですね竹内まりやさんのイメージ、まあ、父親の車でよく流れてた曲のイメージですと、やはりまず駅ですね、そして恋の嵐、喧嘩をやめてというのが、まあ、私の中で、まあ、代表曲の竹内まりやさんの曲かなと。あとクリスマスが今年もやってくるとか、まあ、CM ソングなのか実際に曲があるのかわからないですけれども、まあ、竹内まりやさんの曲は本当歌声がいいですよね。こう切ない曲でもこう声量もそうですけど、なんかこう笑顔も感じられるような曲ですね。声にこう明るさとか笑顔とかこう楽しさのように歌っている、ね、そういう輝いたものをなんか私個人的には感じます。で今回のディーンバージョンですけれども、まあ、原曲と比べてかなりこうかっこいい、まあ、さらに違う意味でこう重厚感を増したというイメージですね。テンポを落としてそうなんですね。で結構ベースの音も聞いてこうグルーブにしたということで、なんかよりこう真夜中な感じでですね、こう少しビートも聞いてて、まあ、ノリノリウキウキ感もありつつもなんかこう落ち着いた感じといいますかクールな感じでですね、こう踊るのをこう見ている、こうカウンターとかでこうお酒飲みながら見ているとか、そしてこう眠りにつくようなというふうな、こうディーンらしいまた新しいバージョンにこうなっているという印象でございます。ね、竹内まりやさん本当に見ると本当美しいですし、ね、このプラスティックラブとかをこう、まあ、なんていうか編集というかプロデュースされた方というのはさて誰なんでしょうね。そして竹内まりやさんの旦那様ってどんな方なんでしょうね。次の曲への伏線でございます。続きまして5曲目がダウンタウンですね。シュガーベイブさんですね、1975年にリリースされました、アルバムソングスに収録されている曲でございます。この曲もですねジャパニーズシティポップのクラシックナンバーと言われております。もうかれこれもう45年ほど前のですね曲でございます。シュガーベイブ
実は恥ずかしながら今回初めて、聞きましたけれども、なんと山下達郎さんがですね、などがですね、そうそうたるこうミュージシャンが集まっていたこの伝説のバンドと言われております。先ほどのですね、竹内まりやさんの、旦那様でもございまして、ですね、そのプラスチックラブもですね、プロデュースされておりました。この曲は本当ウキウキで、この楽しい夜の街へ繰り出すこうワクワク感ある曲でございまして、今ちょっと緊急事態宣言でですね、夜の会食とか、楽しいことがなかなかできませんけれども、早くね、コロナが落ち着いてということも願って、ずっと家にいながらもこう、ノリノリで楽しむのもいいでしょうね。個人的にはこう男友達と一緒にこうドライブしながら聴いても、なんかこう盛り上がるなというふうなイメージを持っております。実際ですね、この原曲を、には結構近い感じなんですけれども、ライナーノーツではですね、こうブラスバンドなども加えて、今時ですね、2021年のこう都会的なシティ感を出したというふうに、説明がございます。この曲はですね、やっぱ山下達郎さん、声が高い、ハスキーというか、ハスキーじゃないですけどもね、声が高くてですね、池森さんがこう今回ミックスボイス、サビの部分で、だんだん繰り出そう、ちょっとすみません、うまくないんですけれども、ファルセットがこう冴えてるのがこう一つ見どころかなと思っております。池森さんはこう、基本的には、高音の部分は地声で張り上げるんですけれども、後ほどその歌い方をされている曲も登場いたしますが、ファルセットが本当池森さん上手なんですよね。声のこう抜け方、鼻から抜けて首を緩めてて、私もカラオケでファルセット練習してますけど、うまくいきません ちょっと裏声になりませんでしたけども、またこれまた後ほどですね、山下達郎さんと、そしてこのリーダーの山根浩二さんというのもね、注目なんですけれども、もちろんこのダウンタウン山根っちがですね、もともと声高い声で歌い上げるのもいいんですし、この池森さんのファルセットがどんどん続いてノリノリになるというのが聞きどころでございますので、皆様よくお聞きください。でもう一つ、この曲はね、本当ね、一番、皆様に紹介したい、紹介すべき曲でございます。なんとですね、この同じ「ダウンタウン」という曲を、今年の3月、ハロープロジェクト、ご存知でしょうか。モーニング娘。などが所属しているアイドルですね、グループ、集団ですけれども、そのうちの、ジュースジュースというグループがカバーをいたします。ジュースジュースというとですね、ハロプロのアベンジャーズとも言われておりまして、とにかく個人的には歌がかなりうまい、アイドルグループでございます。私の中でハロプロ界のリトルグリーモンスター、リトグリとも、勝手に称しておりますけれども、非常に歌がうまいメンバーですし、非常に今話題になっております。このシュガーベイブさんのダウンタウンのですね、YouTube 動画でコメントがずっと来て、ジュースジュースがカバーする、ジュースジュースがカバーする、ジュースジュースがカバーする、ジュースジュースから来ましたってコメント、ダーッと来てます。私はね、ハロープロのハロータでもございます。これは本当に嬉しいんですけれども、ただね、ディーンもカバーしてるんですよということはちゃんと私、コメントしてますんで、ジュースジュースとディーンがカバーしてますと、どちらのファンでもある私、歓喜というふうな感じでですね、コメントしてますので探してください。ともあれですね、シュガーウェイブさんとか、ディーン、そしてジュースジュース、このダウンタウン、本当に良い曲でございますので、皆様もぜひ、お聴きになってください。6曲目が、バカンスはいつもレインでございますね。杉正道さんの曲でございます。1982年にリリースされました。当時、グリコのチョコレートの CM でかなり有名になったそうですね。実は私、この曲、もう小学校時代に知っておりました。母親の車で流れていました。ただですね、大滝詠一さんの時と同じように、この曲がですね、というか、バカンスはいつもレインっていう曲を、しばらく聴いてなかったんですけれども、今回2021年になって、このダイジェスト映像を流れた時に、ああ懐かしい、あの時の曲やと思ってですね、そういえばバカンスはいつもレインってあったな、杉正道さんの曲なんだということで、この再会ができたというのが、本当にこのポップインシティのアルバム、本当にありがたいなというふうに私は思っております。
この杉正道氏は、ナイアガラトライアングルですね、先ほどもご紹介いたしましたが、まあ、大滝英一さんだとかですね、所属されておりましたが、これまあ皆様もある割とあるあるかもしれませんが、最初私杉真理さんかと思ってまして、あの名字とか名前の文字だけ見た瞬間は実は女性だと思っておりました。しかしね、検索すると男性の顔が出てきて、おおってびっくりしました。はい、このバカンスはいつもレインということで、こうね、出かけてもこう大体こう雨に見舞われて、まあ最後はですね、あの虹がかかって、ね、ハッピーな感じなんですかね、ではあるんですけれども、まあね、とにかくご存知の方はですね、もう私結構な雨男でございます。まあそんな雨男の私に見合う曲なんでしょうかね。で、このディーンのカバーバージョン、まあ割と原曲に近いなというイメージはございますけれども、ライナーノーツでは、ギターをですね、より前面に音で出してですね、非常に切れ味が良い曲に仕上がっているというふうなことでございます。あ、結構これあのノリノリで本当にポップなナンバーで、ね、まあ、思い出補正もあり、これバカンサイツブレイも結構ですね、こいつよりカレンと同じように結構聴いております。でですね、一つこのポイントはですね、リーダー山根っちのですね、コーラス。You ask me, you ask why か。why ですね。のところでですね、山根っちの高い声がね、さえ渡ってるわけですよ。実際、ライナーノーツ上でも、このコーラスにはこだわったというところでございますので、このノリノリのですね、ポップで弾けた曲ですね、ディーンのこの、ね、吸気、そしてハイトーン、さえ渡る高い声にも注目です。7曲目が真夜中などは Stay With Me ですね。松原美樹さんのデビューシングルでございます。1979年にリリースされました。先ほどご紹介しました竹内まりやさんのプラスティックラブとともに、これがジャパニーズシティポップの代表曲とされています。まあ、それを象徴する出来事がですね、実はごく最近起こりまして、昨年2020年後半にですね、まあ、アジア地域などで急にですね、この、まあ、いわゆるサブスクリプトですね、配信などでですね、かなりこう有名になっているこうジャパニーズシティポップの名曲がですね、世界的な名曲になっております。まあいろいろ背景はあるようですけれども、この70年、失礼しました、40年の時を超えてですね、例えばこの海外の DJ にこのジャパニーズシティポップが注目されるようになったり、またあのインドネシアのですね、方が、歌手がですね、カバーされるなどで、急上昇ですね、知名度や人気が高まっている曲だということをまあ知りました。まあ恥ずかしながらですけれども、恥ずかしがってばっかりしてですけれども、今回松原美樹さんとこの真夜中などはですね、初めて知りました。まあ残念ながら松原さんはですね、若くして癌で亡くなられたということで、まあですね、まあ、ある意味伝説になってられた方なんですけれども、原曲はですね、非常にまあグルービーな感じでダンサブルでですね、こうビートが効いててこうですね、ダンスしてるような感じですし、この松原さんのこの壮大な歌声ですね、声が高くて「Stay with me」とか言ってこう伸びがあって、こうまるでこうミュージカル見てるようですし、このこう昭和的な感じですかね、歌声とか曲がなんとなくこうノイビアの CM、昔の鶴田さんですかね、イラストがあった、知ってるつもりのない、よく中で流れていました。ノイビアの CM っぽいなという雰囲気を感じておりました。ディーンバージョンもですね、このグルービーな感じを引き継いでおりますけれども、まあ、よりこうクールで、こうダンサブル、こう心をウキウキするようで、そしてこうビートが効いていて、こう夜聴きながら、なんか心地の良いグループだなというふうに感じています。まさにプラスティックラブと同じようにですね、こう夜中にこう聴いてうっとりするような曲でございます。まあ、余談ですけれども、この2バンドですね、サビの中で置いたレコードの針という言葉がねあるんですけど、これ原曲もリーンもですね、置いたレコードの針っていう、あの大分県民にとってはこの大分という言葉がですね、どうもね、そういう風に聞こえてしまう、勝手な印象でございます。8曲目がですね、ライドオンタイムでございます。山下達郎さんの曲ですね。先ほどですね、あのシュガーウェイブでご紹介いたしましたが、
今回はソロナンバーでございます。まあ、有名な曲でございますね。1980年にの5月にシングルですね、リリースされました。また、後年もですね、シングルで出されたようでございますけれども、この山下達郎氏がですね、もう一躍有名になった出世作とも言われているそうでございます。もう、結構名曲も多くてですね、長年こう歌い継がれている曲もありますよね。例えばクリスマスイブとかですね、JR の CM で有名になりましたし、あれちゃんと毎年こう、去年もそうですけどね、ちゃんとリリースされてるようなんですね。で、まあ、このとかですね、あと、私個人的に好きなのは、ヘロンという曲ですよね。長野オリンピック前にこう流れてたビールの CM のイメージが強くて好きです。と、あとはですね、今言おうとして忘れたんですけども、さよなら夏の日ですね。クリスマスイブとかさよなら夏の日っていうのは、まあ、もともと有名で、私も知ってましたけど、これ曲が、こう、社会人になって改めて聴くと、かなりいい曲ですよね。切なさ、いい歌詞もあるそうですし、このメロディーとコーラスワークが素晴らしいなというふうに思っております。クリスマスイブが流れている JR の CM では、山下達郎さんが出てくる場面もございますので、牧瀬里穂さんとぶつかるシーンで、ぶつかるたのが確か山下達郎さんだったと思います。まあ、あと余談ですけど、こう、テレビには出られないということで、なぜテレビ出られないのか、まあ私これだというネタも聞いてきたんですけども、今改めて調べるといろいろ説があるようですね。まあ私が聞いていたのは、いや別にこんな顔誰も見たくないでしょみたいな、こう自虐ネタを聞いてたんですけれども、調べると他にも、例えばテレビに出るとこうイメージが固定されてしまって、もう道端で山下達郎さんだ分かってしまうから、そういうのが拡散されるのは怖いとかですね。あと昔はテレビに出たくても出れなかった時代があったと。だから別に出たくないわけでもないけども、まあテレビ以外のメディアでも頑張っているというところでですね、これまで頑張ってきたというところもあるようでございます。でですね、この曲ですけども、まあ、個人的なこの夕焼けの海が似合う曲でございまして、まあこれはもう歌詞からもそうですし、こう、まあ、夕焼けの海見ながらこの曲聴いて、まあ時間帯的にはちょっと早いですけど、日曜日の昼下がりに山下達郎のサンデーソングブックを聴きながらうっとりするのもいいんではないでしょうか。で、リーンバージョンはボーカルがですね、リーダーのキーボード山根っちが担当しております。この高音でですね、歌い上げるですね、こう全部ボーカルでございますので、ディーンはですね、池森さん以外でも歌っておりますので、このアルバムでもですね、この山根さんの歌声が全部で聴けるというのは本当にありがたい一曲でございます。9番目はですね、君は 1000% ですね。1986オメガトライブでございます。まさに1986年の5月に発売されました。まあ、1986と聞くと、まあ、ご存知の方、いらっしゃいますでしょうか。私が生まれた年でございます。この、まあ、発売されたと当時はですね、まだ私は母親のお腹の中にいました。今でこそですね、横綱級の体でございますけれども、当時は一応ちっちゃい時期もございました。はい、まあ、通常私ですね、例えばチェルノブイリの原発が爆発した時とかですね、あと岡田由紀子さんが飛び降り自殺した時は、まだ私、母親のお腹の中にいましたって、よく言うんですね。そして大体返ってくる反応が、なんでそんな暗い話題で例えるのということですけども、君は 1000% が出された頃には、私は母親のお腹の中にいましたという、これから言うようにします。というか、生まれが10月の末ですから、10月の話題出せばいいだけでしょうけども、で、オメガトライブと聞きますと、私の中でやっぱりこう、杉山清隆のですね、二人の夏物語ですね、Just Only You のイメージでございますね。まあ、余談ですけど、レーザーラモン RG さんがですね、杉山清隆のこの二人の夏物語のモノマネをされてますけど、常に歯を食いしばって白い歯を見せて、歌うですね、二人の夏物語のマニアックなモノマネされてますね。二人の夏物語とですね、
音声では分かりづらいでしょうけれども、実際今私歯を食いしばってですね、舌だけで、歌いました。で、今回オメガトライブさんのですね、オリジナル曲を初めて聴かせていただきまして、YouTube に公式の、ミュージックビデオもございました。これ聴いて、そして拝見して思ったもう最初の感想、これこそジャパニーズシティポップじゃないかなと。こう80年代らしい、ミュージックサウンド、こうセピア色の感じもしますし、ミュージックビデオも言い方よくある意味でレトロ、ね、古いような良い意味でですね、雰囲気のある感じだというふうに捉えています。で、ボーカルですね、カルロス・トスキさんのこの透き通ったハイトンボースとですね、日系ブラジル人ということで発音がやっぱりですね、Give me a simple song、 ちょっとディンバージョンになりましたけども、シンプルセントがですね、私が言うと銭湯になりますけども、発音がかなり素晴らしいですね。あと余談ですけれども、カルロス・トシキさんはまだ拝見したことがないですし、恥ずかしながら今回初めて、知った、方でございますけれども、カルロス・菅野さんって皆さんご存知でしょうか。カルロス・菅野さんなら私お会いしたことがあります。パーカッションジャズのですね、パーカッションをされている方で、昔オルケスタ・デラルスというバンドに所属されてまして、大分別府でのジャズフェスティバルで私2、3回拝見したことがあるというどうでもいいことでございます。なお菅野智樹選手はピッチャーとしても2、3回生で見たことがございます。で、歌に戻りましょう。原曲もですね、この本当サマーテイストで曲でこう切ない、感じでございますけれども、ディーンバージョンはこうラテンをやっぱ意識して、もうさらに迫力があって、この灼熱の夏をイメージした感じですね。もうザ・夏サマーという感じですね。で、本当ここからはですね、本当私親方の個人的な感覚でございますけれども、ハウス食品のですね、完熟トマトのライスソースの CM とか、なんかこう夏のですねハウスの CM になんか似合ったような、こうほんとラテン的で盛り上がって、あ、夏だなという感じなイメージがあります。もう具体的にもっと言うとですね、大分県民ネタなんですけれども、OBS という大分放送局ですね、 TBS 系列の放送番組がございまして、だいたいこう夏のですね、平日の午後2時から4時台のですね、この CM 番組と番組の間の CM でだいたいハウス職員さんとか流れてますし、あとお人形の九月さんとか、あと日焼け溶岩とかも流れてますし、いろんな、なんかこう黄金の時間、ある意味ではですね、私にとって思い出の時間でこう流れてるような感じの曲がしますけど、君は 1000%、このアルバムでもかなりハマりましたし、今もこう原曲を聴いてですね、かなりこれいい曲だなというふうに思いました。曲に出会わせてくださいまして、ありがとうございます。いよいよですね、10曲目でございます。通常版以外はもうこれが最後の曲でございます。恋は流星、吉田美奈子さんの曲でございます。吉田美奈子さんといえばですね、ジャパニーズシティポップの元祖のお一人だと言われております。ソウルミュージックをですね、日本にいち早く取り入れた女性シンガーとして、有名だそうです。プロデュースや作詞作曲なども行っていらっしゃるとのことです。でですね、1977年の3月に発売されました。シングルとして発売もされましたし、アルバムの元々曲でもあったそうでございます。この曲はですね、本当夜の本当落ち着いたこうクールな曲でして、現在でもですね DJ の皆様には人気でございまして、こうナイトクラブとかこうディスコなどでもよく流れているというお話を聞きます。で、今回のディンバージョンもですね、原曲と同様にですね、こうポイントはですね、この本音セクションですね、ほんほんほんってこうサビでこう流れてますけれども、これがまた程よいこう落ち着きと盛り上がりもありますし、こう夜のですね、いよいよ一日が終わるんだなという感じもします。ですが、この落ち着いた夜の調べが、どことなくですけども、一日のテレビ放送のこうですね、終わりのクローチングに使っても面白いんではないかなというふうに思っております。最後、番組最後にこの、でも素敵なって流れながら、こうだいたいこう天気予報がこう、明日の天気がこう流れてきて、そして JO なんとかなんとか、こちらはなんとか放送です
とか言いながら最後に、まあ、それが終わったら明日の犠牲者とか出たら都市伝説ですけれども、まあ余談ですけど、ずっとこのパワーポイントのバックでですね、右上から左下にこう線が流れておりますけど、まあ、飛行機雲みたいな感じですけれども、なんとなく流星のような感じがします。ちょっと背景をね、もうちょっと工夫すれば字がね、ちょっと見づらくて申し訳ございませんが、まあ今回、ポップし、ね、ジャパニーズシティポップ、まあイラストがこう水色という印象がございましたので、こちらを採用させていただきました。最後ですね、こちらの通常版のみの、スペシャルトラックでございます。夢で会えたら、with パリスマッチですね。もうこれ有名な夢で会えたらという曲ですが、まあ、大滝英一さんのもともと楽曲だったそうです。で、数々のたくさんのアーティストにカバーされました。で、オリジナルはですね、吉田美奈子さんと言われております。先ほどの恋は流星に続いてですね、吉田さんの楽曲でございます。もともとアン・ルイスさんに、書かれたそうなんですけども、まあ当時はちょっとマッチしなかったということで吉田美奈子さんが歌われたというお話でございます。まあ個人的にまずこの曲を知ったのが多分1997年ぐらいでしたでしょうか。私は小学校5年生とかそのくらいの時にですね、ラッツ&スターの皆様が、カバーされたので知りました。歯磨きの CM でもですね使われてましたし、まあ、そのイメージは強いんですけれども、まあ、そんな中、なんとディーンもですね、原田知世さんとともにですねコラボしてシングルで2002年にリリースをされました。まあ、私が高校に入ったばっかりの頃でございます。この2002年のですね前半はこの和音とかですね、見上げてごらん夜の星をなど、まあ、ディーンはそのカバー曲ですね、まあ、デビュー10周年目ということで、まあ、いろんな数々の名曲のリスペクトしてカバーをするという路線でした。で、この次のですね秋から冬にかけては行われたですね、リリースされたバースデイビューでですね、この AOR 大人なでロックなですね、まあ、ディーンになる、まあ、転換する前の曲でございます。原田さんと共演できたのもすごいですし、こうミュージックビデオもこうクラシカルな感じになっております。で、今回はですねパリスマッチさんですね、水野真理さんなどが、ね、いらっしゃいますけれども、共演されております。かれこれですね、実はパリスマッチさんとディーンはですね2009年にですねディーンの、まあ、シングル願いという曲でですね一緒にコラボレーションをされて、まあ、それからまあ約11年ちょっと経っております。この願いという曲かなりいい曲ですので、皆さん聴いてください。悲しい失恋の歌ですし、まあ、当時大学4年生の秋でしたけども、くしくも私も似たような体験をして非常にこう胸に刺さるものがあって今でもカラオケで歌わせていただいております。でですね、今回はその、まあ、ちょっと私、申し訳ございませんが、通常版購入しておりません。YouTube で公式動画で上がっている、まあ、ダイジェストのみを聞く限りはですね、こう、落ち着いた感じですよね。2002年の時よりも、まあ、声も低めでおとなしくて、こう落ち着いた感じ、こう、休日のお昼下がりのようなおしゃれな曲です。こうボサノバにも近いんでしょうかね。心落ち着く一曲だと思いますので、ぜひ皆様、まあ、私が申し上げることではございませんけれども、ぜひ通常版もよろしくお願いいたします。ということでですね、もうちょっとテキパキする予定がもうほぼほぼ45分コース、今まで作ったオリジナル奏歌の中でも長くなりまして大変申し訳ございません。まあ、最後にですね、いろんな、まあ、紹介しましたけど、かなりやっぱり名曲が揃っておりますし、もうそれをですね、原曲をリスペクトとしながら、ディーンの皆様がまたディーンらしく、ですね、テイストで料理をされております。まあ、紹介の中でも行いましたけども、まあ、新しく出会った曲やですね、また、あ、懐かしい、あの曲だったんだなということに出会えたことに感謝です。この場をですね、ご提供いただきました、ディーンの皆様、そして名曲を生んでくださいました。たくさんのミュージシャンの皆様、本当にありがとうございました。以上でございます。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。そしてですね、チャンネル高評価、いいねボタン、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。これからもディーンを応援いたします。それでは、また。